悲しみだぞ Midnight こぼれる愛をちょうだい黄色いリンゴをかじってる君は人知れず大人になるため息出して迷い込む愛を探して生きてる手伝ってくれる？今のうちに。今のうちってこういうことだったんだ。そういうことなの。見事にお客さんいなくなったね。いつもなら今日は急ぎの用があるんでしょ。はあ、なるほどね。半年ぶりだからね。ただいま。ああ、見事な服っぷりね。相変わらずね。ただいま。はよよよああもう急いでるっていうのに。あもう本当に急いでるっていうのに。行ってきます。行ってきます。気をつけてね。よし。はははは、本当に行ってきまーす。そんでもってさ、生海で出てきてさ、絶対合うんだってば。あ、ほどけてるし。私はパンツのゴムが。行け行け、万馬券万馬券。行け行け、万馬券万馬券。行け行け、万馬券。うん、どうぞ。何だ？あ、いきなり県外？おー、山田！あ、柏村、新しい自転車だね。どこ行くんだい、山田。いや、ちょっと帰ん。あ、柏村、大丈夫か？ごめん、急ぐから。よう山田。田口、なんで傘なんか。いや、そろそろ必要かと思ってな。なんで？だってお前が通るから。ほらな、備えあれば憂い。じゃあ急ぐから。お前は侮っていたようだな。まだまだ。
やっぱ近い方がいいや。いつもならこの道を通るとろくなことないけど、急いでるし気持ちいいし、今日はなんとなく大丈夫そうな気がするし。今日は何もなかったな、この道。さて、もう一息急ぐか。あ、あっちゃん、見事にパンクしてるな。カインチまで行ければなんとかなるけど、こりゃ無理だな。とバケツバケツ、あ、それと水はどっかに。急いでるときに限ってこうだもんな。って、いつものことか。あ、そっか、天気先輩のうちで。誰もいそうにないな。よっと。ふぅ、ふぅ、なんか聞こえるような聞こえないような。うん、気のせいかな。あ、うわ、何この耳にキーンとくるのは。ガーガあ、大丈夫？どこか痛くない？あ、は、はい。さあ、よかった。ごめんなさいね。まさか誘導用のビーコンがないなんて考えもしなかったから。慌てて急制度をかけたけど、今度は下に誰かいるなんて全く予想外だったから、もう焦った焦った。先に焦ってダラダラ。でもって、君が池にプカプカ浮いてんの見たときはもうほんと下手すりゃ、やべ、やっちまったと思ったけどさ、大慌てて飛び込んで、おかげで服もびしょ濡れ。でも君なんともないなんて、これまた丈夫な肉体だね。よっぽど、天智くんに鍛えられてんの？え？あ、天智先輩のお知り合いですか？そういえば、体中生傷だらけだしね。あ、でも衝撃波で何ともないってことは、訓練ぐらいじゃ傷になるはずないものね。ああ。ってことは、この傷は涼子さんや彩香様の巻き添え傷？それにしてもあの二人の喧嘩に巻き込まれて、この程度で済んでるとなると。ああ。君、GP に入らない？ああ。GP はいいわよ。働きながら技能免許も取れるし、福利厚生も結構ちゃんとしてるしね。いろいろ見聞ってやつも広まると思うし、残業とか休日出勤なし。ぐあ、お手当ても結構つくし。あの、それって。ごめんね。もっと詳しく説明したいんだけど、あんまり時間がないの。ってさっきから私一人で喋ってるみたいだけど。まあ、それはさておき、このパンフレット読めば全部わかるわ。そうさせてください。はい。それじゃあ私はこれで。よっと。あ、そうそう。これこれ、天智くんに渡しといて。つうか君名前は？セーナ、山田セーナです。セーナくんか。じゃあね、セーナくん。あ、ちょっと待ってください。あなたは一体？私はアマネ、アマネカウナック。またこれか。一体、が。一体何だったんだろう。あ、そうだ。
パンフレット。さて、もうすぐカインズだ。もうひと踏ん張りだ。